どうも、こまちょうやすばさです。ですね、日本中央競馬会 JRA の係長のヤバい給料について語ります。ただいまね、リアルな競馬最初集めたものを再生リストに並べてますので、動画説明欄に URL 貼ってますので、よければそちらからお届けくださいませ。では、いきます。基本給が41万6千円。時間外手当が3万2千円。家族手当が1万9千円。役職手当が6万8千円。通勤手当が1万円。月収が54万5千円ですね。賞与が年間2回で217万9千円。年収が871万5千円となっています。こちら年収サイトと有価証券報告書よりですね。はい、終わります。